どうも、こなまるです。きーたろです。コネクトミッションとコンビネーションミッション再生回数の比較、今回は8月23日のコネクトミッションの再生回数のランキングと9月19日のコンビネーションミッション14時時点のランキングを比較していこうと思います。まずはじめにコネクトミッションの前回のね、以前の我々動画にしたランキングがこちらです。この1位の時のバヒエちゃん、この1位だったからさ、トップ9にはランキングプラネット9には入ってるんじゃないかなと思ったけど、実際にはね入れてなくて、まあやはりあの注目を浴びてる人がやっぱりランキングに上がりやすいっていうことなのかな。うん、そうだね、チッケムの方にはね。うん、まあ8位のグイマヤちゃんとかもそうだし、あとはマシロちゃんか、マシロちゃんがこの時は6位だったんだけど、そもそもさ、もっと最初下だったっぽいよ。そこから6位になって、うんうん、今だと多分3位とか結構上に行ってるから、そう、マシロちゃんの勢いもすごいっていうところがあったかな。そうだね、この時はマシロの勢いの途中の段階だったね。そうそうそう、我々途中で切り取っちゃったみたいで。そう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 。コンビネーションミッションのランキング見ていきましょう。第9位が、イケマルアンちゃん、まあ、ルアンちゃんはそもそも、まあ、注目度は高いかなと思ったんだけど、こうやってチッキムでもやっぱりそれが反映された感じだね。でそもそもこのサムネめっちゃ良くない？このあーいいね、で可愛いこの表情、可愛い、だからなんか目を引くよね、より表情も豊かでキラキラ輝いてる感じがして、うん、まあ、そういったところがね多分みんな好きなんじゃないかなって思ったね。そうだね、表情管理すごくいいね。なんかいろんな表情してねコロコロ変わるし、うん、結構可愛い感じもかっこいい感じもどっちもすごいできる感じがいい、うん、この衣装もまた珍しくて、それ着こなしてんのもすごいよね。ダンスできる人の格好っぽい感じだね。確かに。じゃあ次、第8位がユンジアちゃん。ユンジアちゃんはやっぱりダンスが上手いからさ、まあそもそも見ててなんか気持ちいいよね。表情管理もいいし、前に出てきて自分のパートになった時の表情もすごい良くて目を引くし、うん、なんかそういうところをさ決めてくる感じが良くない？そう、それでいてさ、そのこの曲の雰囲気とユンジアちゃんが持ってる雰囲気がもうマッチし、ま、めちゃくちゃマッチしてるよね。いや、まあ確かにそうだね、確かに、そうそうそう、うわ確かにそうだね、サルート感あるわ、そうそう、サルート感あるよ、なんかもう持って生まれたサルート感。確かに、だってさ、なんかあとさ、これチッキムではないけどさ、ユンジアちゃんが踊ってるのを映った時にすぐヨウンちゃんが映るんよ本編で、うん、なんか絆いいよね、ヨウンがめっちゃ湧いとるわけ、ユンジアが出てきて、ああの二人の絆いいね、そう、いけいけみたいな、いけいけみたいな、手ブンブンブンって回してる感じ、あのなんか感じめちゃくちゃいいよね、好きな、いいね、うん、うんうん、でジアちゃんは今回ねチッキムでこうやって8位だったけど、前回のランキングだとギリギリ入れないぐらいの順位だったじゃん。そうだね、だからさ結構もう投票締め切っちゃってるけど、うん、まあこうやって今注目されてるしベネフィットもらったから、なんとかね残留してほしいよね。ねえ、確かに、だって絶対ステージはいいじゃんジアちゃんって。そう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 、あ、それ思うと確かに残ってほしいね。じゃあ第7位がシェン・シャオティン。シャオティンはこの曲にまずそもそもさ雰囲気めちゃくちゃ合ってるよね。そう、そもそも持つ彼女本来の雰囲気と、なんかさ髪の色も、まあ、そういうさヘアスタイルも含めて全部合っとる感じがする。あー確かにね、黒髪の感じとかね。そうそうそう、あとはやっぱりダンスがすごいしなやかで美しいじゃん。うんうんうん、うん、そういうところも見ててねとてもいいよね。わかる。でさよく見たらさ結構筋肉もちゃんとあってさ、わかるわ。だからなんか腕の使い方とかもさ、ただふわっとしてるじゃなだけじゃなくて、なんか力強さとか、うん、そういう緩急とかもすごい上手。あ、確かにコンテンポラリーの方だった、そういえば。あなたは。そう、なんかしなやかさとかね、そううまく使い分けてるなと思って。確かになんかさ、一回さ、これライトがさ、暗くなって、ちょっとなんか、まあ、暗い中、なんか布、うん、布プレイするじゃん。うん、プレイとか言ってすいません、本当に。まあ、布が出てくるじゃないですか。うん、その時に腕が、チラチラってそう、筋肉のなんか影とか映るわけ。うん、細かい。私もそこで、ね、筋肉を感じましたよ、シャオティ。うんうん、そうだね。うん。まあ、確かにね、美しかったね。でもなんかさ、このステージって、まあ、まだちょっとランキング全部は見てないけど、なんかそもそもダンス見たいっていう感じのダンスではないじゃん。そうだね。うん。なんかそんななんかすごいこうやってランキング入ってくるのはすごいよね。そうだね。やっぱシャオティンの魅力ってことだよね。うん。まあ似合ってたもんね、確かに。あと分量も全然なかったじゃん。
そもそも本編だと。そうだよね。そう、私がちょっと記憶してる限りはシャオティンそんな分量ないなぁ。なんかさ、リアクションみたいなところの分量はあったと思うんだけど、 そもそもこのフェイトやるときにあたってはほとんどシャオティンそんななかったから、うん、まあ、そんな中やっぱりもともと本来の注目度というか人気の高さがこういうランキングで伺えるよね。はい、じゃあ第6位、岸田リリカちゃん。彼女がね、今回初めて扱った中でランクインしてきて、もういざチッキム見たらめちゃくちゃさ、なんか彼女本来の明るさみたいなところを感じるわけ。なんかさ、この見ててアイドルだなーっていう感じがしてね、すごくいいね、似合うこの曲に。そうだね、もうさ、見ててこっちが元気になれるっていうか、笑顔になるっていうか、自然と放つ明るさがすごいよね。そう、すごい。だからなんかさ、コメントでもそういう海外の方でも、もう彼女を見てると明るくなれるみたいな、うん、ノムノムチョワーみたいな人とかいてなんでこんな声のぶといんか分からんけど男の方のファンだったわけね。ちょっと違うかもしれないんですけどそう、なんかやっぱそういう人、我々だけじゃなくやっぱりいっぱいいるんだろうなっていう感じがするよね。で、それはもう世界共通なんかもしれんね。ね、でもさ、しかもさ、リリカちゃんってなんかその明るさだけに頼らず、ダンスも別に上手いじゃん。なんかしなやかさもあって、確かなんか噂だとバレエやってたって噂あるから、うん、あー、確かに綺麗だったね、あのくるくるね。でもバレエやってるだけじゃないダンスの感じもできるって感じじゃん。そう、だから後半のなんか畳みかけるダンスみたいなところはすごい大きく腕も動かしてたし、なんかそこも見ててね、あ、いいなって思ってたから、うん、そう、こうやってチッケム見たらリリカちゃんいいなって、私もさすがに思ったわ。なんかちょっと投票したくなるよね、リリカちゃんって。うん、わかるわかる。だってリリカちゃんもさ、そんな言ってさ、そんなに分量ないじゃん、全然。あ、確かになかったね。そうだけど、やっぱステージってさ、 SOS もそうだったけど、うん、なんか絶対さ、もうちゃんと爪痕を残すっていうか、まあ、残してやろうみたいな気迫も伝わるし、うん、なんかアイドルだなってすごい思う。確かに、アイスクリームのステージの時めっちゃ良かったわ、あの指をさ、こうやって口にやるやつ。うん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 、で、あとこのガゴってポーズもあって、そう、かわいい、なんか確かにキュート、うん、うん、英語なんかそう、きなんかかわいい、そうだね、綺麗ってよりかもうかわいい、キュートって感じだよね。うん、確かにそうだわ。じゃ、第5位がサイビーンちゃん。彼女はやっぱサルートのこのキリングパート担当で、まあ目立つところだったと思うんだけど、本編だと結構、まあ悪変じゃないけど、揉めてるみたいなところがあったのか、ちょっとね、低評価が残念ながらちょっと多いんだよね。うん、そうだね、半数以上低評価だね。そう、まあ、ちょっとそこがね、結構ね、見てて心痛いみたいなところあるんだけど、でもなんか早撮りみたいなところ指摘されてたけど、うん、あの最初の練習の時とかかな、本番前の練習のところとかで言われてたけど、なんかそういう感じは全然私がね、見た限りは感じなかったから、うんうんうん、花もあるし、うん、なんか雰囲気、曲の雰囲気にも合うし、彼女自身もすごい頑張ってる感じがして、全然嫌な感じはしなかったな。ステージはちゃんとね、やっぱりもともと持ってる雰囲気とかオーラとかがさ、やっぱりすごいから、ちゃんと見せてたよね。うん、あとさ、サイビーンちゃんって結構やっぱ自信があるタイプだと思うんだけど、そもそもね、うん、そういう自信があるってやっぱステージにおいてはめちゃくちゃ大切だからさ、うん、なんか見ててやっぱそういうところでなんか、あ、大丈夫かなってならないのがめちゃくちゃ良くない？確かに、やっぱ堂々としてるからね、目引くもんね。そう、目引くのよ。ビジュアルもいいしさ、やっぱそれだけ、うん、その2つが揃っただけでもかなり目引くじゃん美人で堂々としてる、目引くからそうだね。そう、雰囲気合うから本当いいよね。うん、よかったよかった。あとやっぱりコメントでも頑張れみたいなコメントも結構多くて、確かになんか結構さ、英語で長文のコメントがすごく多いんだよね。だからやっぱりあの放送を見て、やっぱりさ、ああいう放送されちゃうとやっぱ不安になるじゃんね、ファンもね。いや、推しだったら最悪だよね。いや、そうそうそう本当に。あ、しかもなんか別にそこまでさ、ほら前回の動画でも言ったけど、結構雑な編集だったからさ、どうなってこうなってったんかっていう過程が分かんなかったから、うん、そうだね。そう、うん、だから結構みんな不安でさ、大丈夫だよみたいな英語で長文の方が多いなって思う。はい、じゃあ第4位が坂本真白ちゃん。真白ちゃん、私でももっと上かと思ってた、正直。確かにね、それは思った。まあでもさ、真白ちゃんほらさ、下からどんどん上がっていくタイプだから、もしかしたらまた上に、うん、そう、この後もっと上に上がっていくんかもしれん。今の段階でまだ1日とちょっとだからね。そう、真白ちゃんはね、やっぱりピンヒールなのにちゃんとちょっと踊りもあって、それでさ、少し滑るとこもあるんだけど、まあもうしょうがないじゃん、うん、ピンヒールだから。そう、でもさ、それでなんか何気ない顔ですぐ踊り始めるから、なんかね、うん、そういうやっぱ度胸の座ってる感じ
とマシロちゃんらしい。なんか前回はフィエスタでさ、ほらマイク外れ、マイクだっけ、なんか外れちゃったからさ。ああ、そうだそうだとね。そう、なんか毎回何かしらのトラブルあるけど全然大丈夫、さすがマシロ。ああもうプロだねそれはもう、うんうん、そもそもはこのマフィアステージが好きじゃん我々は。うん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 、そう、このね3人でいるところもいいし、でもやっぱそんな中マシロちゃんってやっぱり花があるというか、センター感今回でより感じたかな、強く。うんうん、確かに確かに。あとはさ、そもそも私さ、このヘアカラー、マシロちゃんって前回もうちょっと茶色のブラウンヘアだったんだけど、うん、そこからインナーカラー入れて赤のやつじゃん。もうほんとこの曲をやるために入れてきたんかなぐらいに思ってんのよ私、うん、あー確かに確かに、雰囲気にめちゃくちゃ合うよねこの髪色って。さ、順位発表式の時変えてきたから、うんうん、まだ曲は決まってない段階だもんね。そうそうそう。え、すごいね、運命。そう、運命なんすごいね。そうそう、だからしかもなんかそのインナーカラーと手のグローブの色の感じ一緒な、なんかさ、なんかコーディネートバッチリなん。確かにその差し色みたいなのが一緒なわけね。差し色一緒なん。全てがうまく、なんかタイミングもよくって感じがより強いよね。なんかインナーカラー一つでうるさいけどさ。確かに。こちらは。いや、それす。いや、でもさ、運も引き寄せてるってか、それはもうさ、スターのやつじゃん。うん。タイミングバッチシだし。しかもコメント欄もすごいよ。もうなんかさ、もう真っ白にさ、真っ白に熱狂してる人たちがすごくてさ、もう。デビューする必要がありますみたいな。真っ白いず、真っ白いず、真っ白いずって真っ白のいいとこめちゃくちゃ言うみたいな。いや、やっぱでもそうなるよ。なんかさ、真っ白ちゃんってやっぱここで絶対デビューしないと、もうなかなか次でデビューってやっぱちょっと難しいところあるじゃん、年齢的にっていう意味で、うんうんうん、だからやっぱここでデビューっていうのがもうファンはより強く思ってるから、やっぱそしたらもう真っ白はデビューってなるよね。確かに。でこれでいて結構リーダーシップもさ、うん、発揮してるしね、どんどんチームに必要な人材っていう感じもねすごい伝わってくるしね。確かに、マシロちゃん本当デビューしてほしいね。はい、じゃあ次第3位がキムダヨンちゃん。キムダヨンちゃんもなんかいよいよ上に上がってきたって感じだね、チッケムでも。そうだね、3位だもんね。このチッケムでも見てわかる通り、まあ、ダンスはもちろんさ、もうマスターに選ばれるぐらいだからさ、もちろんもうすごい上手じゃん。で、やっぱこの振り付け考えてんのもさ、やっぱすごいなって改めて思ったし、自分のキリングパートだから、ダヨンちゃん自身も結構パート多いけど、他のメンバーもパートちゃんと目立つところあって、本当に上手だよね、振り付けも。そうだね、構成とか見せ方とかがすごく上手だな本当に。いやマジで、うん、しかもさ、リーダーシップも考えたらマジで18とかなんか10代のはずなんだけど、そう見えないよね、うん、年齢おかしいよね。そうだよ、なんかこの年その年ってさ、やっぱ自分が自分がってなってもおかしくないのにさ、うん、ちゃんと自分だけじゃなくて他のメンバーの魅力も引き出せるっていうかさ、でちゃんと練習の時も寄り添えるっていうかさ、うん、他の練習生のモチベーションも上げたりとか、いやすごい、うんよね、本当にあの声のかけ方とか超うまかったから、なんかやっぱリーダーシップとかの高さがすごかったから、その印象強くて好感度高い人多いじゃん絶対ダヨンちゃんに対して。うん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 、そう。でもそれだけじゃなくて彼女自身も良かったから、やっぱこうやってチッケムでも上に上がって、なんかもう上、なんかなんだろうな、いい要素しかないんだよね今ダヨンちゃんに対して。うん、そうだね、プラスなことしかないね。いや本当に、だからちょっとね、ダヨンちゃんでも言ってもさ、6話で出た順位、中間発表の順位が9位だったからさ、一体上がってるとは思うんだけど、ちょっと心配じゃん、うん、でも。そうだね、ベネフィット取れなかったしね。ああ、そ、ほんとだ、そうだ、やだ。そうなんよ。そうそうそう。なんかさ、マシロちゃんもデビュー組に入ってほしくて、まあ、マシロちゃんもリーダーいいなって思ってたんだけど、ダヨンちゃんもデビューに入ってほしくて、うん、でもダヨンちゃんリーダーもいいなって思ってるのよ、そもそも。あ、確かにね。だからもうデビューメンバーとしてちょっと考えてたから、今更落ちるとか言われても困りますよね、こちらとしては。すげえ怒ってる、ちょっと。大丈夫、大丈夫。まずはね、残るとは思うんだけど、そうだね、ちょっとヒヤヒヤしちゃうね。はい、じゃあ第2位が、江崎ひかるちゃん。もうひかるちゃんのダンス、最高だからさ、そもそも。うん、うん。でもなんか今回はそのダンスが最高プラスこのバブみが追加されてさ。バブいのよヒカルちゃんが。バブいね。いやほんとなんか見てけば、なんか見れば見るほどさ、赤ちゃんに見えてきた私ヒカルちゃんのこと。ね、うん、赤ちゃんにしたらめちゃくちゃダンスうまいけど。そうそう、だからダンスめちゃくちゃうまい赤ちゃんだ。
ほんとコロコロ変わる表情で、でもそれがなんかくどくもなく、なんかずっとバブいわけでもないのよ。かっこいいところもあれば、でもバブいところもあるみたいな。なんかそのコロコロ変わる感じのもう魅力がたまらないのよね、ヒカルちゃんの。これまではね、結構力強い表情の曲のステージが多かったけど、今回はね、もう可愛らしさもね、見れるし、そう、ヒカルちゃんの魅力がね、いっぱい詰まってるよね、このステージに。あとさ、ヒカルちゃんはさ、このステージだけじゃなく、最近割と本編でもさ、なんか割とバブみをさ、少しずつ出してきてるじゃん。なんか愛嬌がすごいあるみたいな。結構反応とかね。そう。なんかだからさ、私そもそもヒカルちゃんマジでちょっとたまらないんよね。マジでたまらない発言してるじゃん。いやほんとなんか残ってほしい、マジで。なんか最近さ、ちょっと分量で言うとそんなにヒカルちゃんそこまで多くないじゃん。そうだね。まあちょっとあったけど、でもなんか日本人のなんかちょっと少なめの枠で考えたらやっぱりユリナちゃんも目立ってるし、マシロちゃんも目立ってるし、うん、私この二人もすごい好きでデビューしてほしいから、でもヒカルちゃんも好きだし、で今すごいさ、3枠いけんのかなみたいな。いや、ね、困る困るみたいな。いやそうなんよ、本当に3枠は取ってもらわないといけないからね。一番最初に目立ってた練習生みたいな感じになっちゃうと嫌だなと思いながら、ちょっとね、気になるね。そうだね、結構最初はヒカルちゃんって感じだったから、最近はどんどんね、マシロちゃんとかにね、まあ我々もなんだけど、そのマシロちゃんとかのさ、勢いもすごい感じるからさ、いやー、次のステージとかでヒカルちゃんの波がもう一回来てほしいなと思うね。でもチッケムとかではね、2位だけど、うん、やっぱりなんかあれなんかな、まあ、リピートして見ちゃうのかな、ヒカルちゃんをいざ見始めたら。いやー確かにこのダンスは確かに何回も見たくはなるね。うん、正直ちょっとダンスのうまさはやっぱりレベル違う気がするよね。うん、ちょっと違うね。うん、ね、今回も2位だよ、すごいね。すごいね、前回も2位だったもんね。うん、本当に。うん、はい、じゃあ次第1位がヒュニン・バヒエちゃん。彼女は前回に引き続きまた1位で、再生回数がやっぱりね、さすがだよね。そうだね、やっぱバヒエちゃんの再生回数はちょっと違うね、他とね。でもさ、かといって別に低評価もそんな多いわけでもなく、いいねもちゃんと多いのよ。でいざこうやって見たら、やっぱバヒエちゃんってそもそもすごいスタイルも良くて、なんかまず映えるよね、なんかこう踊ってて。そうだね、やっぱ花があるよね。うん、花がある、うん、あとやっぱコメントでもね、そういう意見多くて、もうイップだみたいな、もう私がこんな好きなの知ってる、うん、みたいな韓国語で書いてあったり。そう、やっぱりね、なんかこう可愛い、めでるみたいな感じもあるんだろうなっていう気がする。前回も言ったけど、初心者に近い状態だったと思うんだけど、やっぱり今回もそんな感じせず、ダンスも全然上手だよね、うん、もうなんかあんまり初心者感は伝わってこないね。うん、ほんと後半とかのやっぱ力強いところとか結構多くて、ちゃんとね、ちゃんと力強さも感じたし、うんうんうん、あとはさ、バヒエちゃんはさ、放送の中でやっぱり分量ちょっと少ないけど、うん、結構ステージ裏とかではさ、なんか泣いてるグイマヤちゃんハグしたりとか、なんかダイオンちゃんに一番に声かけてあげたりとか、なんか結構そういう人間性っていうかさ、なんか優しさみたいのもすごい伝わってきてね、なんかすごいいい子だなって思う。確かにバヒエちゃんあれなんかメンタル強いんかね、もしかしたら。確かに確かに、なんかあんまりくよくよしてる姿とかあんまないよね。うん、まあ放送がもしかしたらそういうね、うん、分量、バヒエちゃんってそもそも分量ないじゃん、まずは。本当ないね、ないね、うん、だからまあ見せてくれないっていうのもあるよね、多分。じゃあ前回のコネクトミッションと今回のコンビネーションミッションの順位がこちらです。前回コネクトミッションにしかいないのがこちらで、ユジンちゃん、ルイチ、イエソちゃん、アンジョンミンちゃん、グインマヤちゃん、フヤギンちゃん、いっぱいいる。いや3人以外だね。うん、いやなんかしかもさ、もうここで大問題なのがさ、まあユジンちゃんもだし、我々最近さ、ちょっとプヤギンちゃんとルイチーちゃんいないの、ちょっと問題だよね、我々的には。あ、確かにね、今回のランキングにいなかったもんね。いや本当に、私だってさ、うん、最初さ、このタロにこの順位教えてもらって、まずは一番最初にルイチーはって言ったもんね。そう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 、そう、今回のにはいないのよ、ルイチーが。そう、ルイチーはね、今だと16位ぐらいかな。いやもう下なん、本当に。そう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 。いや心配、急にめちゃくちゃ心配になってきた、ルイチーが入らないという事実ね。なんか結構最近ルイチー危ないんじゃないか説、結構いろんなところでなんか聞くよね。ね、本当にやめてよ、私ずっと女子校の時からずっと好きなんだから。女子校、同じ学校の時からね。そう、同じ学校の時から。なるほどね。そう、うん、あとプヤニンちゃん、私プヤニンちゃんは入るかなと思ってたんだけど、今回そう、結構ね、プヤニンちゃんは競ってて、うん、11位とかかな。ドアちゃんが10位で、
プヤニンちゃんが11位だった。いや本当にプヤニンちゃんおらんのもちょっとね、プヤニンちゃんだよ、ね、本当に。今回前回いなくて今回いるのがこちらで、キムダヨンちゃん、ザイビンちゃん、リリカちゃん、シャオティン、ユンジアちゃん、ルアンちゃんか。そもそも3人しか残ってなくて他総入れ替えだからさ、いやすごい結構違うよね顔ぶれが。そうだね、顔ぶれ全然違うね。ね、まあでも中でもさ、今回は前回日本人2人だったけど今回4人もいるのよ日本人が。うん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 、うん、まあ、なんかそれすごいよね普通に。いやすごい誇らしい、リリカちゃんとルアンちゃんか、うん、ね、それだけ今回のステージでねちゃんとねインパクト残したっていうかさ、いいもの見せてくれたってことだよね。まあこのさランキングしかも見ていくと、この中で分量ない中で上がってるって感じなのが、まあ、バヒエちゃん、リリカちゃん、シャオティンで、うんうんうん、まあジアちゃんもちょっとそんな感じかな。まあすごいよねだから今挙げた4人とかは。でまあそういう理解はあったけど、逆に言えば残った3人はやっぱ注目度高いってことだから、まあそれは単純にすごいよね、うん。そのうち2人は日本人だしさ。そうだね。強いね、変わらずずっと強いってことだもんね、ステージが変われど。そう確かに、ヒカルちゃん、うん、もうマシロもデビューしてほしいよね。まあ、こうやってランキング見てったけどやっぱり結構違うから、もしかしたらまあ一つの指標ではあるけど順位もちょっと変わってくるっていう可能性もゼロではないよね。そうだね、なんか結構顔ぶれがこんだけ違うとね、なんか本当の順位発表式での順位もね、なんかどうなるかっていうのすごいもう楽しみであり不安であり。国別で8人しか残れないの結構少ないからさ、もうそうだね。そう、もしかしたらこの中でランクインしてるけど脱落するっていう子もまあ何人かいるんだろうなと思うとね、心苦しいね、うん、そうだね。まあでもやっぱりさ、次の順位発表式はやっぱり楽しみだよね。そうだね